귀한 시간 우리 함께 은혜 받게 된 것 감사합니다. ご一緒に御言葉を持ってお交わりできることを感謝いたします。今回皆さんと分かち合いたい御言葉をタッチできる救い、私が救われて天に行く罪のない栄光の体に変えられることがどういうものであるか、どのように私がその罪多い人間がイエス・キリストの恵みのうちに完全に罪のない状態となって天国に入ることができるのか、そういう話に関して少し実際に感じて理解する時となってほしいと思います。今日、今週皆さんにお話ししたいことは、肉の体と霊の体というタイトルでお話ししたいと思います。私はいろんな宗派、教団に属している方々とお話をしながら、またそちらのその牧会者たちと神学者たちと話しながら感じることは、彼らは宇宙に関する概念はありません。この地球を治められる神に対する概念を持っていて、この宇宙を治められるその概念が弱いです。ある安息日長老教会の神学の同級6人が訪れてきました。彼らと話しているうちに、私たちは天国とかそういうのはそれはどのようにあるのか漠然としていて、それは分かりません。ただイエス・キリストが救われてくださっていくっていうのであって、天国がどういうのがあるとかそういうのは分かりません。天国に対する実態の確信があります。多くの方がそのようです。天国に行くと言うから行く。地獄が本当にあるか、そうと言うからそうかなと思います。ところが実際に私たちが戦う戦いは肉に属している戦いではなく、霊に属している戦いです。間違いなくそうです。私の戦いは肉による戦いではなく、この暗い世界を使っている人たち、天の悪霊に対してエペソにそう書いてあります。ですから私たちがある人が私に試練を与えて非クリスチャン的な態度で苦しめるとき、その人を憎むよりその人の後ろにある悪霊に動かされているその人たちを憐れまなければなりません。それが霊の戦いです。今日私はある人がちょっと私の心に傷をつけたり、肉体的な1対1の関係で接しようとしますが、そうではありません。その人を支配している悪の勢力と私が対抗していることを思ったら、今日義の霊が私の心を支配するように祈るべきです。これが善悪の間のその戦いの実態である様子です。ところが私はその後ろの背景を見ずに、もうその人に対する怒りが持ち上がります。しかしその後ろにあるサタンと対決しているのです。これが善悪の戦いの姿です。数年前にある再臨信徒の教会に通ってはいますが、普通の行ったり来たりそういう女性に友達が来ました。ね、今日宮城に占い師に行ったけど、私と言って最近仕事がうまくいかないけど、今日私は教会に行くのではすごくいかない。あなたは私と一緒に行ってほしい。友達があまりにもお願いして行ってみました。占い師のところにお金もたくさんあげて行って生年月日全部言ったら、その中年の占いの女性がこう見てもう怒鳴るのです。お前どうして
人の 돈 내고 지금 너- 야단 들으러 간 겁니다. その 마귀가 그런 거 좀 잘 알아요. 夫を捕まえて 알고 보니까 너 지금 왜 남의 今人の 남하고 너 지금 사귀고 있어? 男と 고통 들었어요. その 그럼 住んでいるのかどうすればいいんですか 어떻게 되긴 바로 もう 청산해야지. 早くそれを制裁しなさい 이 사람들은 でこの人たちはそれを何で 삼아요? その 바치라는 거예요. 바치라는 거예요. 捧げなさい 마귀가 악마가 그렇습니다. するものはそれです 돈으로 해결해야 お金で 되고, 解決する 돈으로 んです 해결해야 되고, 헤어지고 회개하고 돌이키고 가- 가르치는 것이 아니라 悔い改めて 빨리 立ち返るのではなく 무마시켜야 て 돼요. それを 신을 달래야 돼요. こう神をあやさなければなりませんこれはこの世の中の普通の神々がしていることです神様の働きをしながら献金して神様の怒りをこうなだめようとしたら信仰のレベルはその人たちと同じですイエス・キリストはそういう方ではありません全的にその方に屈服することを願っておられます屈服はしようとしないで他の方法によってこの神様に受け入れられたいその神様は本物の神様で私が頭で作り出した架空の神です多くの方々が神様を信じていると言いながら実際には頭の中で作り出した架空の偽りの神を信じているのですこれが私がやっているそのことです実際の神様であるならばその方は私に悔い改めを命じ私はその方にお願いしたらそして私の心に入って私の心と細胞を変えなければなりませんがそれなしに他のもので変えようとするのは全部正しい道から逸脱したものですですから再臨信徒でも特に終わりの民でも何を食べて健康になり何をして良くなるというそういう信仰は神様が与えてくださった本来の健康法則から逸脱しているものですイエスからキリストに近づいたらその方が教えてくださったものがあまりにも良くて自然についていくものであってこれをしなければ罰を受けて私は以前ソウルのチャガンドン教会に行きましたある方が私はその蒼天祈祷会に行かなかったので神様は私を打ちましたその蒼天祈祷会に行かなければ神様は打ちますかそれでもう病気になったりもういろんなことがうまくいきませんか数多くの人たちが神様に対する誤った概念を持っていますこの占いの女性がこう怒鳴りますそしたらこうしないこれ捧げなさいそれからそれでいいですかそれ悪いことがこれで終わりますかこの女性がその聞きましたそしたらダメだまた一つある何でしょうかどうして命を殺したのか流産したでしょうその中絶したでしょうそれも当てましたまた捧げなければなりません何年か稼いだの全部早く神の呪いをなだめなければならないこう怒鳴られてこれしなさいあれしなさいこれしなさいこれを寄付しなさいもそれからこの友達がだったら分かりました이 친구도 잠깐 좀 보시는 김에 봐주시면 안 こ 돼요. の人をちょっとついでに見てくださったらどうでしょうかついていったその再臨信徒の나는 아닌데 그랬더니 私は違いますせっかく来たからちょっと 그래서 알 수 없이 또 거기 또 끌려가는 김에 その引っ張られていったついでに生年月日もこう 그랬더니 이 言いましたそしたらその占い師が 점괘가 안 나와. 占いができない 내가 섬기는 신보다 私が仕えている神よりあまりにも高いので占いができないその高い神を持ちながらどうしてこのゴミのような友達と友達なのか私は大体適当にイエス様信じたの
お詫びいたします。実際にあった話です。私の戦いは肉による戦いではなく霊の戦いであるっていう。悪魔が間違いなく存在すること。で、悪魔が存在したら誰もいなければなりませんか。神様はもちろんで誰もいなければなりませんか。天使もおられます。なぜならば悪魔が堕落した天使ですから。ですから間違いなく私のそばに私と共におられて生まれた時から私を守り危機から救い出し後で肉のその膜や肉から離れる時霊の目で見ることのできる天使は存在しますか。はい、存在します。その方がそばにいるかのように生きますか。そうではありません。その方がいないかのようにするのでいろいろと嫌になったりなんかそういう感情的になります。私が霊的な存在を悟ることができれば私は天使のようになりたいと願うでしょう。そして天使がそばにいるので子供の時、私も子供の時からのクリスチャンなので天使たちが私を守るので嬉しいです。もう全部見守るという歌いましたが、もう大人になって全部忘れてしまいます。見えないから無視します。しかしそうではありません。今聖なるお客さんたちがこの場にいるということを信仰によって見なければなりません。それが信仰の目です。主はしばしば皆さんの集会に参加してあなた方の食卓に一緒に座った。しかし歓迎されてない客でいただけである。これが私に対する御言葉です。ですから私が今日変えられるどういう存在として変えられるのかを思ったら私たちが今生きる姿、食べる、飲むこと、思うこと、交わることのレベルが変わらなければなりません。なぜならば私たちは霊に属している存在であって肉に属している存在でない天に属しているものとして召されているからです。ですから私たちは神様に天に属している人として生きなければなりませんが私たちはあまりにも下のものでもがいています。ある方は健康のメッセージに関して聞いたらそれだけ目なんですを何年間もっと生きるのに熱中します。しかしそれを通して主はもっと永遠なるものを教えたいと思っておられます。実際に健康メッセージは三天使の使命ではなく三天使の使命の右の手であって彼らを導いてキリスト体であるキリストに導かなければなりません。主が私に教えてくださった福音です。すべてのメッセージの焦点は結局はキリスト、その方のおられる栄光、至聖上に導かなければ、あるいは一回下のもう肉体の練習は若干の益をもたらします。手元第一肉の練習は少しはの益がありますが経験イエス・キリストに似ていくのは全ての面において新しく作ってくるのでレベルが違うという次元が違う。ですから三天使医療宣教セミナーで考えなければならないのは私たちに与えてくださった健康のメッセージを通してその幕や向こうにある永遠な実態を見てそれに向かっていくように心を開かなければなりません。これが主が私たちに与えてくださる御言葉です。私たちはペテロ第一章3節の御言葉をお読みします。ペテロ第一1章の3節4節 우리 주 예수 그리스도의 아버지 하나님이 그 많으신 긍휼대로 예수 그리스도의 죽은 자 가운데서 부활하심으로 말미암아 우리를 거듭나게 하사 산 소망이 있게 하시며 썩지 않고 더럽지 않고 쇠하지 아니하는 기업을 있게 하시나니 あなた方のために天に蓄えてある口図、汚れず、しぼむことのない資産を受け継ぐものとしてくださったのである。
더럽지 3 않고 節4節で 세 す。 번째로는 쇠하지 아니한 이 3대 특징이 있는 朽ちず、 상을 우리에게 주셨어요. 汚れず、しぼむことのない 썩지 않는다. 第一、朽ちず。 우리가 하늘에 갈 몸이 어떤 몸입니까? 天国に入る道はどういう体ですか？後で復活して 그냥 이 몸으로 この 부활합니까? 体で復活しますか？ 아담의 몸으로 アダム 부활합니까? の体で復活しますか？ 타락하기 전에 アダムが堕落する前にアダムとエヴァが持っていた体で 많은 분들이 그 復活しますか？ その問題に関して多くの方々が問題の意味を理解できずにいます。私が復活する体は今この体ではなくてアダムが土によって作られた体ではなくて栄光の体で天使のような体で復活します。 그것이 우리가 それが 가진 목표예요. 私が持っている目 그래서 標です 그것이 그러면 몸이 아닌 で体でない 무슨 영이 가는 霊が行く 막연한 실체, 漠然とした 영의 혼백이 가는 곳입니까? そう魂が行くところですか？そうではありません。 신령한 もう霊的な体です。 39절 コリント第一15章の39節に 우리가 私が行く 신령한 몸입니다. 体は 신령한 몸. 神霊の 베드로 神聖な体です。ピリポ3章の21節にも彼が私の低い心をその方の栄光の体の形に変えてくださる。私は低いこの体が彼の栄光の復活したキリストの姿、天使たちが持っている体に変えてくださいますが、材料が違います。物質が違います。これで私たちが御言葉を読んで悟ったことは、この世は物質にその精神が属しています。お金、体、家、物質、これに精神がつきまっておりますが、天国は霊の物質、霊に物質が従属します。霊的な人になれば、すべてのものは自動的についてくるようになる。天に属するレベルに達しますが、私は今物質で悩み、物質も悩みでもう大変な、少し良ければよって少しうまくいかなかったら落胆したりせんに行きます。しかし今日決して帰らない霊の価値を与えてくださった主についていけば体はついていきます。明日また明後日再臨前の裁きに関してお話しします。あらかたこのように話します。イエス・キリストを救われたら裁きなんて天国に行けばいいのに、どうしてまた神様は裁くのか。で私は聞きます。イエス・キリストを信じて十字架の血を信頼して信仰によって救われたので、今私の中に罪一つもないですか？罪の誘惑もないですか？罪による傷、トラウマ、こういうのありませんか？それがなければ神霊な体に変えられたでしょう。そうですか？終わりのラッパの響くとき、私の罪を完全になくするとき、なくすとき、もう瞬間的に栄光の体に変えられることは自動ですが、今変えられないのを見たら罪がありますね。そうですね。罪の誘惑が残っている。ですから今日主と共に私の完全な清さをしたい待つから最後に私を完全にしてくださるということは福音ですが、その実態をどうして否認しますか？信仰は漠然としたものではありません。私から罪が完全に取り去られるその日、栄光の体に変えられる、瞬間的に朽ちない体に変えられるとおっしゃいましたが、なってないということを見たら、私は今変えられていない。私の掴まなければならない。だからその日を慕ってそのイエス・キリストを迎え入れてください。これが福音です。信仰は理論ではなく実体です。イエス・キリストが許してくださるというのは実際にもう
消し去る。私の頭の中が罪という概念が消し去ること、なくなることです。紙に書いて許してくださるのではなくて、言葉、その言葉で文章で消すのではなくて、知性上で完全になくなる。ただ許してあげると言って許されるのではありません。天は御言葉と実体が一つである。消し去ったら罪がなくなるだけじゃなくて永遠の体に変えられる。で、完全な大食材の時、罪を消し去ることによって主を見上げるのが終わりの時の神のための目標です。これが神様が私たちに与えてくださる御言葉です。それではこのような御言葉があります。最も偉大な実体は御子の目では見ることができない。神様とその方の天使は主の助けなしに人間の目には見えない。肉の目では肉的なものだけ見ることができる。霊的なものは霊的に識別しなければならない。私の最も大いなる必要は私の目が開かれて神様とその国に属している大事なものを見ることである。これを信仰によって見ない人は一生目が見ないまま生きるものである。エレン・ジ・ホワイトの注釈です。私が信仰によって天使の実際、栄光の国の美しさをそのベールの向こうにあるものを見る信仰を持ってなければ、これは下の層に住んで終わるのです。私たちは2階、3階、4階に上がらなければならない。神様の御座にまで登らなければならないのに、下の階でとてもある哀れな人になってしまうのです。ですから主が私の目を開かせてそれを見させてください。そうしたら一つを考えてみます。エリシャは火の火の兵士とかその戦車をエリシャは一度見ました。そのエリアがヨルダン川をその渡って火の馬と火の戦車に乗っていくのを見ました。そして体からもうその落ちてくる皮の衣を拾って私もエリアの神のようにエリアの神様どこにおられますか。それでヨルダン川を打ってそれを渡ってその使命を受けてその2倍の礼拝を受けました。ある日シリアの軍隊が彼を包囲しました。彼のしもべが私も包囲されました。恐れるな。私たちと共におられる方々人がその人たちよりも多い。主よ彼の目を開いて見させてください。エリシャは何で見ましたか。彼はその日彼の先生であるエリアが昇天するとき見たその姿を見てその私をその神様が保護してくださるということを信仰を持ってみました。信仰を持ってその守ってくださることを見ていますか。漠然としていますか。皆さん今日信仰は実体とならなければなりません。今日私が出ていくときその方と同行する生活をするとき天使たちが私たちを守ってくださるという約束のうちに生きなければなりません。これは信仰の実体ですがそうでなければ漠然となります。信仰はもう抽象的になってしまいます。もう抽象的な信仰となれば信仰も推測になります。最初の日お話ししましたね。信仰の偽りは何だ。推測である。そのようにそのようだというのは信仰ではありません。そうです。主が私に約束しました。御言葉に記されています。ですから私は信じます。これが信仰です。
天使たちはどういう存在ですか？間違いなく、ある人をちょっと知りたいと思いました。私を天使より少し低めにして誉れと冠を持って私をしてください。詩編8編です。人を天使のように作らないで、どうして天使より少し低めに作られたのでしょうか。間違いなく私たちが持っている真理の中には、堕落した天使3分の1、ルシファーについていた3分の1の数字をこの地球上でその救われた人たちが占めます。その場を占めて天の栄光の御座に行く人たちです。その地球で堕落して救われて試練の中に救われる人たちにその栄光の場に入る特権を与えてくださいました。これは間違いなく私たちが持っている真理です。私はこれを少し読んでみたいと思います。神様がご自身の栄光のために人間を創造しました。試験と試練を経た後、人間家族は天の家族と一つとなる計画であった。もし人間がその神様の御言葉に従うならば、彼によって天を満たすであろう。これは神様の計画です。またこういう御言葉があります。しかし神様は失敗なさる方ではない。天はやがて勝利の完成を上げるであろう。サタンとその下たちの堕落によってその空いたところをあがなわれて者たちが満たすからである。これははっきりとした御言葉があります。私たちがその堕落した天使3分の1、その数字を満たしますが、ですから私に与えられている御言葉、霊的なものである天の天使になるそのメッセージです。天の天使になるイエス・キリストと共にその栄光の天使の聖歌隊にするために準備するので特別なのです。これを悟るならば私たちはこのポジションを失うことはできません。世の中で誰がそのポジションを捨てる人はどこにいるでしょうか。その栄光の場を私たちに与えてくださると言われましたが、この地で少し大変だ。その場所をそれ捨てることはできますか。いいえ、全くそのポジション、どのようにそのポジションを、その栄光のポジションを、宇宙旅行ができ、宇宙の光よりももっと速いスピードで全宇宙にあって贖いの経験を語るべきチャンスがあるのに、この地で少し大変だからといって私にくださった恵みを裏切りますか。これは話にならないことです。私は考えるためにこのように思います。私は子供の時、本来ちょっとよく健康が良くなって病院によく通いました。行ったら看護師のお姉さんが注射を打たないとダメだ、怖いです。そしたらどうしますか。ちょっとだけチクッとしたら大丈夫だ。チクッちょこってところが私の少しの受ける観覧の軽いのが大いなるその永遠の重さを比べたら少しの間のちょっとチクっていう語源が同じです。ギリシャ語の語源がチクッと少しだけ言いたいということです。チクッとする同じです。少し苦労しても永遠の時間に比べたらチクッとです。同意しますか皆さん。それが主が私に与えてくださった御言葉です。ですから永遠な実態を見なさい。そうすればこの地に少しの大変なことはチクッにしない。それは私たちを回復しようとするちょっとした注射に過ぎない。これを私たちに語っておられます。
ですから本当に永遠なものを見た人はこの地のものでそこでもがいたりしません。皆さん隣の方の顔を見てください。もうシワでいっぱいですか？可愛いですか？私が見たらもう本当にもう生き生きとしている、ちょっともう皆さんもう衰退している姿です。神様と遠くしているそのシワよりの顔ですか、あるいはその中にある精神、体の新しい霊の体を与えてくださるその新しいその美しい精神を尊くしています。尊く見られますか？主はその私の神様を見ているその新しい精神、品性はあまりにも大事にしてここに皆さんを座らせておいています。体で自慢できるところはありません。いいえ、主は私に新しい家をくださり、新しい服をくださり、新しい体をくださいます。ところが私は上辺は朽ちていきますが、内なる人は日々新たになるその約束を信じていけなければなりません。ですから私は永遠な実態をつかむということは、この天使のようなポジションにつくことである、永遠な栄光に入ること、これを思うと本当に私たちは感謝しなければなりません。私たちはこの御言葉を持って何時間も話すことができます。でももう心が熱くなります。感動します。あまりにも感動する時があります。こういうような御言葉があります。主が私の霊的な知覚を敏感にしてこの世を訪問している天の代理士たち、天使たちの働きについてもっと知ってほしいと思う。その天使たちはよくそのそばで危機の時救い出してくださって、ディプレスに陥った時、がっかりした時、勇気づけてくださった。霊の目で耳で聞きましたか？そばで勇気づけた私をつきまとうその天使の姿を私は信仰によって見られましたか？しばしば彼らは神様の働きのために人の姿で来たことがある。あなたを励ましたことがある。私たちと共にいたことがある。私たちは天の訪問客がすることをより一層理解する必要がある。主はあなたを一人ぼっちにしない。私のそばにおられました。皆さんも人生において50、60、70生きられた方はそのいろんな経験をなさったと思います。そうですか？私はこの人生で大変な経験してない、もう平坦な道を歩いてきた人がおられるなら手を挙げてみてください。一人もね、皆さん一人もそういう方がおられません。人生の峠を山をたくさん。私も1983年9月6日1993月30日去年完全にもうすごい交通事故で3回主がこう救い出してくださいました。車が全然10年4年間リウマチス完全にもう関節炎でもう私の弓が全部粉々になった時、主は私を見捨てになりませんでした。主と共におられたら勝利の話だけ残ります。ところが主を離れたら敗退の話しかありません。ですから主は私をその美しい話の主人公、それでそれをよく組んでモーセの歌、子羊の歌を歌う候補として召された。この栄光のポジションを考えたらどうして私たちそれを見捨てることができますか？信仰はですから最初の日言われたように ING 現在進行形でなければならない。数十年前に信仰した経験談で今までそれをまた使ってまた使ってそれを鹿について信仰しようと思ったら力がありません。
最も最近の主が私を掴んでくださって保護したこと、日々新たにしなければなりません。それが信仰をする者たちの経験とならなければなりません。十字架は人のためのものですか？人だけですか？地球にいる人たちのためだけに与えられたものですか？そうですか？イエス・キリストの十字架はこの地球上のすべての人だけのために与えたものですか？外にいたらそう思う人がいるかもしれませんが、少なくとも栄養源の光を持っている、証の文を持っている人たち、宇宙的な贖いの働き、計画を見たら、贖いは天使たちも含めての働きです。どうしてですか？罪がどこから始まりましたか？天から。天に戦争がありました。戦い。天使の中で堕落があったので、その戦争の戦場が移って地球に移っただけであって、ここで結末が出るのです。ですから十字架は人間のためだけのものではなくて天使たちのためのものでもあります。これは驚くべき真理です。十字架の上で死なれたキリストの死は死の力を罪の創始者の破滅をはっきりとした。サタンが滅びたら罪を犯しなさいと誘惑する人はない。贖罪はもう必要なくなる。罪は外からの誘惑と内なる堕落した本性が一つとなるとき、罪が発生します。ところが主が終わりの贖罪を通して私の内にある罪と交わる堕落にいる本性をなくして、外から誘惑者をなくしたら罪はなくなるんです。回復されます。それが終わりの全てが終わったと言われるときなされることです。主はそのようになくすのです。罪を、私の中にある罪と交わっている罪が魅力的に見える堕落した本性を全部なくして、やがて外の誘惑がなくなるのです。それが私たちが完全になる。これが完全になされてなくなって持っていくのであって、このままどうやって連れていくことができますか？皆さんと私の姿でどうやって連れていくことができますか？ですから主は私に驚くべき真理を与えてくださったのです。ですから神様もこれを見てあまりにも驚く。この暗い世の中で罪を効率的に禁じる唯一の手段は天でも罪を塞いでくださり、天使と生徒たちはキリストの死の深い意味を知り、永遠に賛美と感謝を捧げるようになるであろう。もし天使たちが天の息子の神の子の死を見なければ安全ではなかったでしょう。十字架の効果によって天使たちも永遠に裏切らない。天使たちの完全は天で失敗して、人間の完全は祝福のエデンで失敗した。ですから地上でも天においても永遠な安全はただ神様の子羊を見上げることにかかっている。これはどれほど尊い御言葉です。ですから至聖所の中に2人のセラフィムがケラビムがその律法の箱を見ている。その理由は2つ。天使たちが神様の律法に尊敬を表していること。2番目は人類の贖いに理由に言われない関心を持って神様が呼ばれたら仕えなさいと言ったら、その神様の使える霊として弱い種の天使たちを助けるからである。それが天の至聖所にある天使たちの協力を描写しています。それで贖いの働きは人間だけではなく天使たちのためでもあり、また私が救われて彼らと同じようになり、天の堕落してないと
一つの兄弟となり永遠にこの地に贖いの象徴として天の宇宙の小屋となるので、これが私たちの栄光になります。永遠な神秘に属しているものであっても、知られているものをその材料を収集しない、あるいは正しく評価できなかったゆえに、神様がそのまま塞いでいるものが多い。私たちが霊の目を開けて神秘なものを、霊的なものを悟る目が開かれます。今神様を信じなければ、でも信じなければ永遠な地獄に陥る。ある方に聞きました。そうしたら地獄の火に永遠に生きるっていうことですか？そうですか？それはもう増とする永遠の命です。サタンがもたらす恐竜はこのように恐ろしいです。罪の値は死であり、神様の恵みはキリストイエスのうちにある永遠の命である。それを信じなければ地獄にいて永遠に生きなさい。もう死なないから永遠の命だ。完全に人に神に対する誤った概念を入れます。もう恐ろしいです。神様はいつ私信じなければ、私の言うことを聞かなくても永遠の命、死ななければ。言葉のその罠は恐ろしいものです。神様の御言葉を正しく理解すれば真理をする。真理があなた方を自由にする。でそこから逃れさせます。これが私に与えてくださる恵みです。それでは私が天国に行ったら、栄光の体に変えられて天国に行ったら、善悪を知る命の好みを食べなければ死にますか？天国に行って命の好みを食べなければ死ぬ。ルカによる福音書20章の36節をその正面に否定しています。ルカによる福音書20章の36節、あなた方は再び死ぬこともできない。死ぬことができない。どういう条件にも救われて天国にいた人たちは絶対的永遠の命を受けます。条件付きではありません。これは天使と同じである復活の子として神の子である。また他の証の海に彼らは神様の命と等しい命が与えられる。英文のサイン図ですね。キリストが私にくださるその命はアダムが罪を犯す前の命よりももっとレベルの高いものである。私は羊がそのもっと豊かに得させるためで、私が分かち合う生命は完全なものです。そう言いますと、これを私がその話を話しましたら、ある若い人がいます。だから天国に行ったらイエス・キリストの御言葉に結婚することがないと言いますが、天国に行ったらもう結婚できないですね。そうです。天国に行ったらどうして結婚することがありませんか？どうしてですか？天国に行ったら何日か前は私の友達一人が退職しましたが、その問題どうなったのか知っているの？なんか知っているの？とアメリカから電話がありました。この地で夫婦でいたのに、その天国に行ったらどうなるの？どうして天国に行って結婚することがなく、天使たちは
남자입니까 여자입니까? 女性ですか男性ですか天使は。 여러분 성경이나 聖書 실제로 実際的に 나타나는 現れる天使たちが 여자의 모습으로 女 여성의 性 모습으로 の姿で 나타나는 現 천사가 있습니까? れた天使がいますか 없습니다. いません。 왜냐하면 なぜならばそれは誤った印象を与えるので、天使は男女性別がありません。 이 땅에 この地で多くの神々が 여자 하나님까지 만들어요. 女性の神を作ります。女性もう男性の神、女性の神あります。 カトリックはマリアをその女性の神のその列に立たせました。それは彼らが頭で作り出した偽りの神であるという証拠です。なぜならば天は男女性別が存在しませんから。神様はなおさら天使どうしてでしょうか。もし神様が本当に男女があって愛して恋愛して性的な関係を結ぶのが幸せの良い条件であれば天国でも与えてくださるでしょう。それを与えてくれないで一つの性しかないようにするのでしょうか。その理由ははっきりしています。ここに御言葉に全部あります。イエス・キリストも言いました。天国には天使たちと同じである。もう結婚したりすることはない。はっきりとおっしゃいました。天国にいたら神様の息子たちです。兄弟です。そこには男女がいません。一つです。天の天使たちは人間家族を一つの兄弟とするために働いている。これはキリストが説明なさったように父なる神と子神が一つであるのと同じである。神様からこのような大いなる栄光を受けている人間がどうしてその機会、特権を、その性格を知らないで生きることができるだろうか。どうしてそれを放棄することができるだろうか。どうしてそのような恵みをくださるのか。事実、このようなことを思いながら悟ったことがあります。この地は半分だけです。半分個です。男女に分けました。ですから人が一人で住むのは良くない。私は彼のために助け手を作ってあげる。ですから半分で生きるのは何か足りないとはっきりとおっしゃいました。そうなるしかありません。それはイエス・キリストとその罪である教会がイエス・キリストと一つとなる霊的な結婚を私たちが少しでも味わうことができるようにです。ですから本当に神様の子供は夫婦が忍耐しながら一つとなることを習ってイエス・キリストと一つとなるようにこの地でも一つとなる方学びなさいと言ったら一生生きてもう一つとなりますか敵となりましたか。これが現実ではないでしょうか。イエス・キリストはイエス・キリストと一つとなる方法を学びなさいと言ったら一生喧嘩して最後別れます。一生も持たずに別れます。どうしてこういうことがあるかと言いますとそれは天の連合も私を少しでも理解し天に属している真理を味わわせるためです。ところが天は二分法で分かれています。男女昼夜プラスとマイナス陽と陰とこう分かれているところではありません。天国には夜がありません。そこには天使たちはその中にうちに爆発的なエネルギーを出す存在です。事実上一人の天使がアッシリア軍隊18万5千人を一晩中殺しました。一人の天使が栄光の姿そのまま現れたらイエス・キリストのそのイエス・キリストの墓を守っていた軍人たちがみんな倒れました。天使がその姿そのまま現れる時はいつも光が炸裂しました。もう天使が現れた光がこう輝いたというのはその中にプラスマイナスで半分ではなくて一つとなっている存在なので
完全に爆発的なエネルギーを出して爆発的なに幸せな存在なので、もう一つとして作っておられているのに何が不満ですか。天国にいたらそのような天使のようになるということです。それが私のこの地において、あなた方本当に栄光の国に入ったらそのような存在になるんだよ。だからこの地でちょっと言いたいのはチクッとちょっとだ、それを教えてくださる御言葉です。ですからコリント第115章の49節に、私たちが土に属している形のように天に属している形を着るであろう。アダムとエバは土で作って、御言葉を食べて善悪知る木の実を食べないで従順であったならば、その埋めよう増えようとしたら、ある時これでいいと永遠の天使のグループにあげようと思ったら試験に落ちました。それで哀れんでもう一度チャンスを与えてして、私たちをそのポジションに上げようとしておられます。主と共に忍耐したら王の地位につくである。これらの御言葉が私の証の文にたくさん書かれています。ですから私は実はこの間神学者たちの方々と変なことを話すのです。私たちが復活したらアダムのようになる。いいえ、違います。そういうことがどこにありますか。これを資料をあげました。そしたら牧会者たちにあります。再臨信徒たち70人です。その問題に対して考えられませんでした。この御言葉にこのように書いてあります。私が行く体はこれです。イエス・キリストを復活したその体が私が復活する時の見本です。霊的な賜物、キリストの復活はキリストの地に眠っている者たちは最終的なその復活のサンプルであった。イエス・キリストがこの地にいた時、何人だけ復活させましたのね。この地にいた時3年半の間、奉仕している間、死んだ者たち何人生かせましたか。優しいですね。何人ですか。3人です。男1人、男性、男の青年、女の子、少女1人、大人、青年、子供、男子、女子、代表的にサンプル3人だけ生かせ復活させました。イエス・キリストが来られた時、ちょっと死んでいく人たちはたくさん生かせたらいいのに、どうしてたくさん生かせませんでしたら、もう生かしてもまた死にますから。一度死ぬの大変ですのに、また二度も死んでいくのは大変じゃないですか。イエス・キリストは十字架で全ての人類の罪の重荷を贖罪する前にはもう生かしてもまた死にます。イエス・キリストの十字架の全ての贖いの後に生かした人は死にません。マタイの6章27節で墓が掘れて眠っていた生徒たちが復活しました。彼らがイエス・キリストの復活の時復活しません。どうしましたか。イエス・キリストを昇天する時一緒に天に昇りました。彼らは復活して時たま人の目に見えたり見えなかったし、40日間この地にとどまって、イエス・キリストがオリブ山で行くとき彼らと一緒に昇天しました。この真理を持っているところは再臨教会しかありません。聖書にありますが、詩編68編18節、彼が登るとき、囚われた人を捉えて、その賜物を与えてください。死に取られた人を再び捉えて、栄光の体で数多くの人たち、生徒たちを復活
するであるだろう。最初の実として収穫としてサンプルとして連れてきました。それエペソ4章の7節8節、彼が上に登るとき囚われた人たちを捕らえて死に取られた人、最も哀れな、もう朽ちてしまった遺伝子しか残っていない彼らを復活させて永遠の体で連れて天国に行って、詩編24編に出ている扉よ、永遠の永遠を開きなさい。永遠の王が入る。イエス・キリストは開戦将軍として入るとき、その後ろに復活した者たちがついていきました。これは私たちが持っている驚くべき歴史的出来事です。ですから私たちもそのように行くのです。これが私たちに与えてくださった御言葉です。それでは天使たちはどのような体ですか？ただ聖書を単純に信じてください。神様は光です。神は光です。天使はもう火だ。ヘブル1章の7節、天使たちをもう火、炎にした。ダニエル7章9節10節、もう水が川のようになった。それで火の戦車が生徒たちを連れに来ましたが、天使たちはそういう光の存在で、光の物質として物質で作った存在です。ですから光る存在です。私たちはそのような存在になります。天国にモーセとエリアとエノクがいますが、彼らは今何ですか？モーセとエリア、変貌の山でイエス様に会いに来ましたね。彼らは天国でどういう存在としていますか？天使です。はっきりと出ています。覚醒の希望425ページ、エリアとモーセの2人は神様の御座にあるすべての天使の中の特別に選ばれて、苦難に関してイエスと共に話し、神様の保証を持って彼を慰めるために天から派遣された。彼らは天国にその御座を支える天使としていますが、死を経験しないで昇天する、昇天したエリア、生きてその昇天する人たちの象徴で死を味わって復活した象徴としてモーセが上にいるのです。天に私たちがいて、天国の御座を囲む栄光の天使のグループとなるである。これはどれほどはっきりした保証なのか分かりません。はっきりと書いています。それでは私たちもそのように行くでしょう。特にこのような御言葉があります。贖いの働きは人間のどのような概念、想像を超えた驚くべき結末を含んでいる。神様の御形を見たいと思っている人たちに天の宝と卓越な力が与えられて、決して堕落したことのない者たちよりももっと高いポジションにつく計画がある。私たちは天国にいて天使よりももっと栄光のあるポジションにつくんです。これが神様が私たちに約束してくださった驚くべき章です。エノクはどうでしょうか？エノクは天に昇天した話はありません。エノクは300年間神様と同行して、神様と彼を連れていて世にいない。どうしてですか？いつも主と共に同行して共にいて共に歩いて、その時はノア洪水のまでにはエデンの園が地球上にありました。そのままありました。エデンの園を見ながら、そこにその炎を見ながら、いつあの
炎の禁じているところをまた入ることができるか、それを見ながらエデンのその炎の前で祭壇を築きました。それが最初の祭壇です。そのシャカンというそのシェキナという単語がそこから出た言葉です。神様の栄光の炎があるところでエデンの園を見ながら捧げ物、燔祭を捧げたのが昔の聖女です。ところがいつもその聖女を見て神様と共に歩んでいたエノクはある日主とあまりにも近くて主と会話してやがて主がそうだ今日は家に帰らないで私の家に帰ろう。それで神様の栄光とともにその栄光その炎が塞ぐことができます。エデンの外に行ったのはこの地の天でした。私はその4次元の高次元の次元に入ったのです。この地においてもイエス・キリストと共に深い交わりを持ったら私は天を見ながら彼と共に歩みをしたらこの地はあまりにもみすぼらし神の天の栄光はあまりにも尊く私と一緒に行こうと時ついていけばいいのです。肉の服もう肉を着ていても着なくても大丈夫です。主と共に行こう、そういう思いありますか？そういう心ありませんか？主と共に歩んで高齢の皆さん方イエス・キリスト少し遅くったらこの死ぬかもしれません。私のこの幕屋を離れなければならない時がいつあるか分からないです。そして主と共に歩んだらその方が連れて行ったら私はその方についていきます。その栄光のところについていけばいい。生きること死ぬことはそれは関係ありません。その方の中に入る、その栄光に預かるので、それが私の主が示してくださった御言葉です。ですからイエス・キリストはこの地におられた時イエス・キリストの生命の力を見せるためにサンプル3人だけ生かしました。なぜならばこの地はこの幕屋はいつ私たちが脱ぎ捨てるかわからないので永遠の命をあげるから与えるからそれはくれと言われるのです。こういう御言葉があります。主が私を復活させる体はよりいい材料で復活させてくださいます。私今コリント第115章の50節見ますともう肉は神の国を受け継ぐことができない、朽ちるものは朽ちないものを受け継ぐことができないですから、肉として象徴されているもう血液この肉この体がなければ死ぬような存在ではありません。この体はどっか行ったらぶつかったりどっか行ったり病気になったりどっか行ったら傷ついたりこういう体ではありません。だから人間の体をなすにはより一層いい材料が使われているであろうで、これは新しい被造物であり新しい出生生まれだからで肉の体で飢えて霊の体で起き上がることである。驚くべきことです。私は天を想像したらこれは言葉に合わせることのできない輝くよう見たらこの地は何でもないのです。ですから私がこの栄光を見ることができないかと言いますと肉体という三次元というベールの中に閉じ込められているからです。しかし主の恵みによって栄光の御座を見たら私の目が4次元になります。黙示録を見ると黙示録の予言は4次元です。3次元ではあれば時間空間をもうその
もうみだらな女、獣、これをこれに勝って入ったら、その6000の歴史を一度に見ることのできる栄光の4次元の予言の中に入ることです。天を見るのです。私たちは黙示録を研究しながら、御言葉を読みながら、そうだ、目に見えるのにとどまっていてはならない。霊的なものは霊的なもので理解する、大きな絵を理解することができるように説明してくれたということを知ることができますが、私たちは今、幕屋というものを、ベールですね、英語でベール、ベールのようにこう閉じ込められている。なぜですか？聖女にもベールがある。至聖女の間にその幕がありました。あなたが入るのはここしかダメだ。その次の次元に入ろうとしたら、イエス・キリストの次の次元に行かなければならない。それを見せてくれました。この肉体がこのベールです。その超えて永遠なものを見ることができれば、主と共に至聖所の中に、シェキナの中に、それを見たら、この地はあまりにもみすぼらしいものになって、使徒パウロが第3点を見てから、この地には魅力がありませんでした。彼が最後、殉教の場に出るとき、彼は彼の死を受けるこの地を見ないで、処刑するというその剣を刀で見ないで、あの青い空向こうにある栄光の冠を持って待っておられる主を見上げながら、静かにもう死刑の台に登った。使徒の働きに出ていることです。これが私たちが見上げなければならない点です。しかしそばに叫んでいる、私に傷を与える人、誰か私にもう傷つける、そういう人たちともがいていて、永遠の実態を見ることができず、毎日もがいて落胆し、叩かれて疲れて生きなければならないのか。今日主は私たちを霊の世界に引き上げようとしています。私も行かなければなりません。私はそういう御言葉を読みながら、夕焼けがの時、その輝くその太陽の光を見ます。天国はあれよりもっと素晴らしい。その向こうから主が私を待っている。しかしこの隣の人で落胆したり、がっかりしていいだろうか。主が召される栄光のところを見させなければならない。また立たせてくださり、主をつかみます。主が私たちに願っておられるのはそれです。あの向こうには無限大の世界が広がっている。それは無限の間、生徒たちの研究のテーマとなり、喜びとなるであろう。人間はこの広大な広大の世界の端で少しこう見ている。想像の翼を広げなさい。有限な人はその広大なものを理解することができない。しかし主が与えてくださる栄光の偉業を信仰の目で見上げなさい。そうしたら私たちは私に与えてくださる小さな祝福を集めて、本当の永遠の祝福に向かっていくのです。聖書はいつもそうです。アブラハムにカナンを与えてくださると言いましたが、カナンは楽園でしたか？血と蜜が流れる地が彼らの永遠な安息の場所でしたか？いいえ、永遠な天に対する象徴に過ぎませんでした。この地は実体はありません。ですからこの地にあるものは天を教えてくれるちょっとしたガイドだけであって、永遠をつかみなさい。今日は主が私たちに与えてくださる永遠の実態を信仰の手でつかむようになってほしいと思ってお話を終わりたいと思います。お祈りいたします。天にいらっしゃるお父さん、私たちはあまりにも次元の低いところで住みました。低いところを見ながら生きました。しかしこれから目を上げて
永遠を見てもっと高いところを見ながら生きさせてください。イエス・キリストの皆を通して心からお祈り申し上げます。アーメン。